いや、マジであれだね。光学機動隊とかでもこういった操作方法あったよね。うん。あ、これだ、これだ、これだ。多分資料はこれ。アドレナリンってことだから、その人の感情とかも追体験できるんでしょうね。きっと、BT の中は。いや、もうかなり最先端じゃないですか。すごく強烈だった。すごく強烈だった。男の痛みやストレス、それにあれは希望、いろいろと混じってる感じだった。あの前にブースターでも使ってたのかもね。まあ心配はいらないよ。設定は完璧だし、編集モードに切り替えるね。そっか、そういったやつだったか。記録者の感覚配列から B を切り離すよ。そうすれば場面全体を自由に観察できるようになる。分析モード中はカメラを自由自在に動かせる。移動もズームも全てが思うがまま、自分だけのサンドボックスってわけ。分析モードでは再生速度を調節できる。必要なら一時停止も可能よ。コンソールを使って再開できるからやってみて。ブレインダンスエディター、その人の記憶の中身を、細かく見ることができるみたいですね。このエディターを使えば、その人が見てた記憶の中身っていうのを細かく、そうだね、見れるみたいですね。BD の一時停止を解除して場面を見る。一時停止解除。余計なことをしなくていい。中に入って現金を奪い外に出る。あとはスタジオのサイコ野郎どもにこの BD を売るだけだ。ああ、分かってる。すごいでしょ。でもこれだけじゃない。早送りも早戻しも好きなようにできるんだから。すごい早ね。速最初のとこまで早戻ししてみて。触れたか。あれかなるいいもの。これがそのしたか。OK。 じゃあ今度は早送りして。余計なことをしなくていい。中に入って現金を奪い外に出る。あとスタジオサイコ野郎どもにこのビリを奪う。OK。 ちなみにリセットして一番最初のとこに戻ることもできるの。やってみて。R を押して最初に戻る。さあ、こっからが本番。そもそもの目的はこれだからね。分析モードでは記録者が BD に取り込んだ環境を探索したりスキャンしたりできるの。銃にフォーカスを。最初のシーンで相棒から受け取ったやつ、それをスキャンして。ブレイブダンスの手がかりということは、一回、早送りだね。早送りして銃を出さないとね。よし、ここだね。すげえな、これ。トラック上で、強調表示されている箇所は、スキャン可能な手がかりを示すエディターが適切なレイヤーに合わさっていれば、手がかりがハイライトされる。選択中のレイヤー、視覚レイヤー、サーマルレイヤー、音声レイヤー。多分ね、編集系をやったことがない人は、このレイヤーっていうね、単語を聞き慣れないと思うんですけど、自分はバリバリ編集してるから意味がわかりますね。わ、これ、めっちゃ面白いやん。ね、サイバーパンク。で、これを見て。上出来よ。続けましょう。さて、分析モードでは記録者の近くで発生したノイズや会話を拾うことができるの。BD は記録者本人が意識してなかった光景や音まであらゆる細部を記録してくれる。エディター内で音レイヤーに切り替えると各信号の発信元が視覚化されるはず。早速やってみて。レイヤー切り替えできんのかい。OK。店内にいくつかの音声パターンが表示されてるでしょ。一つを選んでフォーカスしてみて。タバコとブローゼフのパック、あとザッパー2つ。はいよ。今日はカレー味とサーフ&ターフ味がお買い得だ。全員捨てろ。さっさとしろ。ご感想は？信じられない。本当にすぐ隣で起きてるみたい。これが BD レコーダーインプラントの力よ。あらゆる背景情報を記録し、エディターの機能で細部を引き立たせてやるの。そのまま音の分析を続けてみて。飽きたら次に行くよ。何すんの？視覚
レイヤーに切り替える。生データには記録者のサイバーウェアが取得した別のレイヤーが含まれていることもある。というと、ヒロシの赤外線検知ウェアをつけてるエブリンの記録なら熱パターンの分析ができるってこと。なるほどね。じゃあ、男がカウンターの客を殴るまで待って。誰床に傷するんだよ。金を。スキャンは人間にも使える。そこの怪我してる子に近づいてスキャンしてみて。はいはい。ん？ちょっと待ってね。それじゃあ次、強盗が痛い目に遭う場面まで移動して。はい。なぜ、さっさと司令塔をぶっ壊すぞ。ちょ、待ってくれ、落ち着いて、早くしろ。頭吹っ飛ばされてよ。さっきさ、どうやってね、気絶したんですかね。あれ気絶してたんだね、っていうか、うん、店の客意識不明だって。いやマジであれだね、光学機動隊とかでもこういった操作方法あったよね。うん、電脳世界を追体験してる感じがする。で、わかる？彼はこの時自分がどう撃たれたか見てない。でもあなたは見れちゃうの。どう？ワクワクするでしょ。入り口の上の方で点滅してるのが見える？監視カメラよ。はいはい。撃ったやつを捉えてるはず。確かめてみて。映像は店員の後ろの画面に送られてる。冒頭の視界に画面が入るところまで戻してスキャンしてみて。撃たれたんだね、気絶したんじゃなくて。待って。監視カメラの画面が見えるまで巻き戻しする。撃たれる。あ、こいつが撃ったんだね。でも顔が見えない。ここっぽいね。これか。誰これ。撃ったのは彼の相棒。あ、そうなの。最初からそのつもりだったのね。この手の BD はブラックマーケットで高く売れるから。リアルな死の体験はマニアが飛びつくのよ。さて、もう十分ならいつでも終了して。そうか、死んだ瞬間まで体験できるのか。自分は死なずにしてね。てかもう殺す気満々だったんだね。なんてひでえやつだ。いや、すげえなこれ。面白い。BD ってすごいでしょ。ここで扱うやつは残念ながらほとんどお一人様用だけどね。じゃあそろそろ本番に行くよ。そのちょっと休憩させてくれない？まだあの瞬間の感覚がくそ消えないの。 B、 時間がないのよ。しっかりして。そうね。よし、じゃあティーバグとリンクして始めましょう。ちょっと誰よそれ。うちのランナー、セキュリティ専門、分析に協力してもらう。別に構わないでしょ。いや構うんだけど。話が違うよエブリン。ティーバグは信頼できる。大丈夫よ、何も問題ない。ティーバグはプロよ。それも意識が高すぎて困るくらいの。信用できる。だから何なのよ。ちょっとジュディ、あなたを危険にさらすようなことはしない。わかるでしょ。わかった。そのランナーに連絡したらダイブするよ。あ、よかった。ビー、どうしたの？バグ聞いて。コンペキプラザの情報が手に入った。ブレインダンスよ。コンペキ？そんなことかと思った。誰かと一緒なの？ジュディとエブリン。ジュディとエブリン、大丈夫よ。 BD のことで手伝ってもらってるの。そうで、肝心の要件は？あんたの力を借りたいの。ダイブしたら何に注意すべきか助言して。わかった、やってみようか。接続開始。私のアクセスを許可してくれる？ポート1779を開放。セキュアプロトコル。よし、今リクエストを送った。来た。準備はいい？待って。 OK、 接続を確認。あとは簡易アイスを。よし、
踊りましょうか。ジュディ、始めて。さあ、頼信がレリックをどこに保管してるか突き止めるのよ。何の音これ。おお。宅配便のご到着か。エブリンの彼女の恐怖を感じた。すぐ平静を取り戻したけど。いい加減しつこいぞ。これでは私の立場が。全ては大義のためだ。くつろいでてくれ。こっちはすぐに。会話をよく聞いて、重要な情報があるかも。そうね。分析モード。これがエブリンだね。いや、さっきのやつ怖かったね。スマッシャーだっけ？強化サイボーグだよ。よりのぶが使用している電話をスキャンする。これか。こっちはすぐに終わる。プログラムはまだ試験段階です。市場に出すわけには。いちいちうるさいぞ。あなたのお父様はこのプロジェクトに強い関心を示されています。リスクについてきちんとご説明を。そこまでにしておけ。あの日から見た老いぼれの話を俺にするな。あいつから聞くことなど何一つない。何のビジョンもない大山の大将。今のは聞かなかったことにします。ならばこれを聞け。サブロー・アラサカは時代遅れの理想にとらわれた暴君だ。現実を直視することを諦め、未来に目を向けることを拒み、そもそも存在したかも怪しい過去の世界を夢見てやがる。この20年、あいつとは目を合わせたこともない。そしてこの先もないだろう。レリックの保管方法についてですが、非常に特別な環境が必要になります。必ず資料をお用意ください。今の聞いた？レリックの資料がどこかにあるはず。探してみて。帰るんだよね。ちょっと待って。レリックの資料。今先かな。今先の可能性あんね。待たせてすまない。アホの相手は疲れる。うん。気にしないで。そんなに待ってないわ。何かあったの？少し。気が立ってるみたいだけど。少しな、気にするな。待って、それもいいけど、一つ条件があるの。君が私に要求するのか？一つだけ。集中して、私に。いや、権利はまだ。あ、これだこれだこれだ。多分資料はこれ。愛人だね、エブリンは。よりのぶの。あれ、すごく気に入っちゃったの？寝室のナイトスタンドだ。いい考えがあるの。ちょっと待ってて。これ。あ、ちょっと待って。戻そう。あるよ、スキャンできるところが。ここ。多分これだと思うんだけどね、資料。見れないですね。あ、これ。まずい、ネットウォッチのカメラだ。モーションセンサーに熱感知、IFF も搭載されてる。バグならハックできるでしょ。余裕よ。連中のサブネットにアクセスする必要があるけど。自動タレット、最新のスキャナーモデル、システムはすべてサーバーにつながってる。無力化できそう？外部からは無理。中に入ってシステムとどうつながってるか確認しないと。これ危ないね。入ったら蜂の巣にされますよ。なるほど。ほら、もういいだろ。なんてってば。いいの探してるの。これでいいです。どうだ。あ、来た。どこ？次はこれは銃だ。装填済み、セーフティーはオン。実際にこの部屋に行ったとき、役に立ってくれそうね。リバティっていう銃だね。まだ自分持ってないわ、これ。しかもカスタムモデル。これだ。これは？これは？
あ、待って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 、ちょっと戻して。特殊な温度調節コンテナのマニュアルね。レリックは低温で保管しろって。冷凍庫に入れとく必要があるってこと？ええ、そうしないと損傷する。オッケー、エディターのサーマルレイヤーをつけて、温度が分かればヨリノブのチップを見つけやすくなる。なるほど、これか。これ？これはなんだ？これは加湿器か。ドナギ、何かお祝い事でもあったようね。そんなとこにあるわけないでしょ。この中じゃ温度が低すぎてチップが損傷する。ごめん、シャンパンと、うん、アイスバケツでした。ここじゃない。なんか食べた。じらしやがって。ずっと会いたかったんだぞ。分かってる。終わったな。この時点でちょっと見つかりませんね。どこにあるんだろう、ボックスは。これ何？警備システム。警報のファームウェアは最新版だけど、このシステムは穴だらけだって某 BBS で話題になってた。シグネチャーを偽造してキーを生成しておくわ。セキュリティシステムは全てホテルのサブネットにつながってるみたい。フラットヘッドがないとシステムをシャットダウンできない。自力じゃ無理なの？無理、少なくとも思いつかない。はいはいはい、あのフラットヘッドね。で、遠隔操作してここに潜入してネット接続するんだね。うん、ティーバグの方に。それで基本的な警備システムは無力化するって形か。あ、こいつもスキャンできるわ、スマッシャー。あ、こっちから、うん、見れました。サイバーウェア軍用グレード、人体改造率 96% だって。だから残り 4% は多分脳みそでしょうね。ということは、あのフルのサイボーグと言っても過言じゃないでしょうね。あったあったあった、これだ。隠し金庫。資料のスペクトを一致してる。ヨリノブはここにケースを隠してるってことね。間違いないはず。よくやったわ。情報は揃ったようね。終わりにしましょう。オッケー、終了かな。閉じる。情報は揃った？ええ、これで十分。助かったよ、ジュディ。じゃあティーバグ、また後で。お疲れ様。じゃあまた。キャッシュとあなたのデータは削除しとく。痕跡は一切残さない。持ってて、エブリンのつけにしとくから。 BD 用の携帯デバイスよ。あなたに合わせた設定をアップロードしてある。ここの機材には劣るけど十分役に立つはず。そしてあんたは危険な橋を渡らなくて済むってわけね。危険といえば、私にはあなたたちがどう見えると思う？喋って歩く屍よ。 BD で貴重な情報を得られた。 BD のおかげで必要な情報が揃った。これで何も怖くない。逆よ、それこそが命取りになるの。持ってることがあらさかにバレたら、あなたたちも私も殺される。ジューディ、大丈夫よ、絶対バレたりしない。エブリン、お願い、くれぐれも慎重にね。一つの油断で全てが無に帰す。それがこの街よ。分かってるわ。後で二人で話しましょう。携帯用の BD 装置もらったみたいですね。うん、エブリンと話す。で、どう思う？この後はどうすればいいの？ヨリノブとはどういう関係なの？あんたがなぜヨリノブに詳しいのか分かった気がする。男なんて一度寝れば自分からいろいろ喋ってくれるわ。体だけの関係ってこと？仕事よ、それでしかない。
頼信には感づかれてないのね。頼信は本当にあんたの動きに感づいてないのね。ええ、何も気づいてない。今はネットウォッチの件で頭がいっぱいだから。それに、もし疑われたって別に大した問題じゃないわ。彼が今から動き出したとしても間に合わないし、あなたなら何とかしてくれるでしょ。自分の関与を疑われないか不安じゃないの？心配じゃないの？荒坂は頼信とつながりのある人間を片っ端から調べ上げるはずよ。そんな人間は5万といる。私なんか相手にならないビッグネームがずらりとね。企業の大物や殺し屋とベッドの相手、荒坂がまず疑うのはどっちだと思う？まあね、確かにね。本当に全てうまくいくの？頼信とチップの情報、紺碧の BD、 風向きも良ければ計画も完璧。こんな仕事はそうそうあるもんじゃない。それはどうも。でも続きがあるんでしょ？話ができすぎてる。何か裏があるんじゃない？怖いの？降りたくなった？あんたを信用していいのかわからない。抜け出せない泥沼に放り込まれるんじゃないかってね。 B、 私にはあなたを陥れる理由なんてない。私たちは運命共同体よ。信じて。この後はどうすればいいの？ B、 相談なんだけど、この仕事を私から直に引き受ける気はない。フィクサーを介さずに、デクス抜きで。それやっちゃうとダメじゃねえ？デス、デクスが黙ってない気がする。フィクサーを裏切る気？フィクサーを裏切る気？何か怪しいと思ってたけど。デクスはただの仲介役。それも今となっては役立たずのね。エブリン、ナイトシティに鉄則があるとすれば、それはフィクサーを裏切らないことよ。うまく立ち回れば。無駄よ。そんな過ちを犯したら、あんたの名は地に落ちる。この町じゃ生きていけなくなる。本当にやるつもりなの？それは自分に聞いた方がいいんじゃない？この先ずっとギャングと喧嘩して暮らすつもり？一晩で伝説になりたくはない？決めるのはあなたよ。うわー、来たなこの選択。いやでもね、デクス裏切らない方がいい気がすんな。今後ね、なんかいろいろ支援してもらえる可能性もあるから。まあそうだね、仕事を持ってきてくれたっていうのもあるから、自分はデックスを裏切らないかな。そんなの無理。デックスは仲間よ。私を信用してくれてる。だから私も誠意を示す。取り分として 50% を渡すわ。それだけあればデックスはもう不要でしょ。いや、金の問題じゃないんだよ。ここはやっぱ信頼っていうのは大切ですからね、お互いの。で、エブリン、どう？これは金の問題じゃないの？あなた傭兵でしょ？金が全てなんじゃないの？悪いけど、信用を踏みにじるような真似はできない。そう、じゃあ忘れて。でもね、B。 何？計画を実行するときはそのうぶさを捨てることね。私の番号を送るわ。心を決めたら連絡して。わかった。それじゃあね。健闘を祈るわ。私はジュディと話があるから。仕事は進んでるか、ミス B。 紺碧プラザだっけ？エブリンの BD は見る価値があった。いや、そいつは素晴らしい。バグも作業に取り掛かるそうだ。準備万端よ。次は、準備は済んだ。で、次は？次はいよいよ本番だ。チップを手に入れる。アフターライフで落ち合おう。続きはそこで。わかった。すぐに向かう。ではまた後で。はい。ということで本日はね、ここまでとしておきます。次回はですね、デクスと、もう、計画を実行する感じですね。いや、BD 便利だったね。自分が思ってたより。いや、こんな世界がね、いつか来るんでしょうね。現実世界でも。ただ、ね、死に際は体験したくないよね。っていうのがありました。はい。ということで、次回もまた見ていただければすごく嬉しいので、ぜひともよろしくお願いします。それでは、島津のサイバーパンク2077になりました。失礼させていただきます。
バイバイ、ありがとう。チャンネル登録、コメント、高評価していただけると励みになります。ご視聴ありがとうございました。